ハンマヤワ先生です、2016年ゼロトレーダーのバイナリーオプションにおいて世界1位となり1億円近く投資をしておりました世界バイナリーオプションスペシャリストのハンマヤワ先生です。ライブ投資の試験投資したんだけども大体ばっかりでね、少しこのままやるとすっちゃいそうなんでやめちゃいました。でデモ講座にしました。で今度ハイ&ロー社のデモ講座で試験しようと思って、ライブ試験はちょっと早すぎですね。しかし動かしておかないと凍結されちゃうと怖いんで、ライブ講座ね少し動かして少しプラスにしておきました。3万円ねちょっとねプラス、2万円から3万ちょっとですね。でボーナス全部使ってね5000円ね、でちょっとだけ儲けただけですね。ということで、このままだと損しちゃうということで、そうですね、言いたいのは5ピップスのスプレッドで誤差でやってたりしたんだけど、どうもうまくいかない。それから投資数が30個とか10個とか1週間とか2週間が3日とか分析でやったんだけど、どうもうまくいかない。で今投資数をたくさん増やして、で勝率のいいのを低いけどというので、試験投資ですね。まあデモ講座で安心して、戦の年でもねライブ講座で大変なんだね。で私の場合年金が少ないから年金じゃ暮らせないんですよね。年金はね僕今3万しかないから、月たった65から4万になりますけどね、 全額で月ね、めちゃめちゃ少ないでしょ。65歳からもう今62になるんですね今年ね。で65から全合計で月たった4万ですよしかないんですよ。今3万しかないから、年金で基金がねちょっと入ってくるんですよ65からね。そういうことで、で先にもらっちゃったしね年金ね、だから年金じゃ生活できないんですよ。また土地も4つくらい持ってるしね、それから駐車場経営してるんだけど、来年から今年か来年から終わりなんで、契約が切れてたら収入ないんですよね。ということになっちゃったんで、本当だったらね駐車場持ったら年間1000万ぐらいになってもおかしくないんですよね、駐車場代金だけでね。そういうことゼロになっちゃいます。契約は今年あったかな、わかんない、もう怖いから見ないかもしれない。今年家賃入ってこないかもしれないですね。来年はもう確実にもらえないですね。ということで自分で土地をね売ってもいくらにもならないんでね、ということでね。でデモでやりました。しっかり稼がないとね大変な、10億何億も10億くらい稼いだら年金なくても生きていけるから、そっちの方で頑張るしかない仕事ね。ただ体がいつ持つかっていうのは、いつまで持つかですね、若くないから。で面倒かけないでよこっちにね、人々ね、働かないと生きていけないんだから、年金だけじゃね。でそれとたくさん稼いでね貯金作んないと楽できないんだから、年金ないから。で今3万だから月だけ、最高で4万だけだから月ね。でここでデモやってて、ここ分析中ね。分析はね1ピップスで100個以上の取引2週間でね、それで一番いいの勝率乗ってんだけど、これね何パーセントとか60何パーセントとか、そのいいのを見て投資、こちらの方で投資するとですね、これはデモ講座ですね。シグナルが来たらね試験してみます。2週間で100回、シグナルが出ます。だから200回ですね、2週間でね、1週間で100回ですね。大きさんですね、
まあ、勝率も 64%、65% となったわけですね。で、今の時代はね、もうめちゃめちゃだからね、流しちゃって、逆に悪い人たちも、人間たちみんな悪くなっちゃったから、それでね、めちゃめちゃにひどい世の中に今度流しちゃって、それでみんなが苦しむでしょ。それで生きるようになっちゃったね。能力者は生きやすいから、ね、少しは抜けられるからね。あれだ、病気になった時と同じですよ。ね、そういう状態、今世の中。昔はちゃんと仕切ったりすることやったんだけど、とてもとてももう反しちゃってね、社会。もう全部もう、賃金とか働いたものを全部タダで取られるの、住民にね、団体に。それで働いたもん、全然働いてる人にはいかないわけよ、お金が。全部周りに盗まれるの。ね、そういうふうきつくなっちゃったから、世の中。ね。で、それも、皆がそうやるわけよ、団体でね。で、みんな悪くなったから、ちゃんとね、やんないの。真面目にやんないんですよ。全部、役所のね、研究費とか、全部、横流しよ、全部。ちゃんと働いてるとか、開発とか研究とかするとかには、全然払わないの、お金を。で、どこに払ってるかって言うと、仕事してない人たちにみんなばらまくんですよ。もう 90% ですよ。何にもしてない人に給料払うわけですよ。もう、大きい会社も。めちゃめちゃひどいですよ、経営。働いてる人はもう奴隷ですよ、もう。給料もほとんど安くて、食事代だけが精一杯。それで生きて全部取られるんですよ、働いたのが 90% も。で、その 90% って人々、働かない人たちばっかり。そういうので、そんなの抑えられないし、僕は前言ったんだよね。仕事しない、真面目なしないとか、どんどんクビにしてね。で、お金を絶対出さないようにって。下に行くほど無数に人数いるし、悪いのってのは人数が多いから。世界上の正しいものがね、切り詰めて、絶対に檻にみたいに入れといて、管理しないといけなかったんだね。それ言ってんだけど、全然やんなかったんだよ、僕の若い時。全部仕事できないのに、どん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 給料払ったり、クビにしないわけ。全部裏流しだからね。ね。ひどいのはね、生活保護も全部そう。働いてない人にお金たくさん出しちゃうんだね。苦労してる人には払わないんですよ、生活の保護とかね、保険とかね。ひどいもんですよ。全部そうなっちゃってるよね。だからもう流しちゃって、そうすると全体がきつくなるでしょ、誰でも。犯罪者は人間団体だから、一番多いね。だからそれが苦しむようになると、みんな汚れちゃってるから、めちゃめちゃきつくなるでしょ、その団体が。こっちもきつくなるけどね、強いから少しは。能力者ね。だから管理を絶対しないの。ね。で、自分のところにその管理しないと危ないものはどかすわけね。自分のところの周りに置かないようにするわけね。そうに変わったから。めちゃめちゃで、周りが犯人で悪いわけです、団体が。団体で盗むっていうのがひどいですよ。お店でもね、ただでね、働かないとね、みんな世界の人々が一団として店に入らないで潰すわけ。ただで働いて、美味しいもの食べようという、そういう計画、全部そう。今の団体は。最悪ですよ。お店も商品も全部そうです。以上です。販売は先生でした。